何不自由ない生活、誕生日じゃねえ日も贅沢、クロムハーツから連絡、ベンツを止めている玄関、みんなでオールしてた公園、あん時遠く見えた光景が今目の前、夢は叶った、新小岩の有名なラッパーでも、イカダンラン、家族との時間減っていた、だんだん日曜も仕事ばかしてて、ある日娘はこう言った、また来てね、連れてってあげる嫁さんも銀座、高級ブティックで角切った、今が一番幸せかと聞いたら、マイライフの頃だと言った、なあこれが幸せか、虚しくなりに俺は来ただけか、こんなんじゃもんなしの方がまし、手にすることはなくすことだった、これから掴むどんなもんより最初に持ってたもんが尊い、もういらねえ、成功も名誉ももういらねえ、じゃあ何のためやんのかねえ、アンドはねえ、苦難の螺旋、深淵を覗きガン飛ばせ、真実だけが人を感動させよ、ただ楽しかっただけの少年、あの公園も誰ももいねえ、でもまだ下ろしたての情熱、俺はここだ、テロ証明。